こんにちは。エアコン職人よそです。今日は、引っ越しということで、今取り外して、運搬して取り付けていきます。これはね、重いんですけど、彼女のように大事に運搬していきたいと思います。これで運搬していきます。